三成率いる豊臣軍は北条を打ち破った。天下は秀吉のもと統一される。だが秀吉が死ぬと世は再び揺れ動く。天下の実力者家康と三成の対立が表面化したのである。この対立を受け真田家も分裂。信行と稲姫は家康につき、幸村は親しい三成についた。慶長5年、ついに天下分け目の戦が勃発。家康と三成は関ヶ原の地で対峙する。信行は家康の子秀忠と共に関東より関ヶ原へ向かう。その途上、秀忠は幸村がこもる上田城を落とそうとする。悲しき兄弟対決の幕が今切って落とされようとしていた。絆の章第2次上田城の戦い。今ならまだ間に合います。本当は雪村と共に戦いたいはず。稲を妻としたことが理由で雪村とたもとを分かつのなら離縁してください。友三成や弟雪村と組み家康様と戦うか。私にはできない。この乱世を治められるのは家康様だ。稲のことがなくとも私は徳川方についただろう。私は弟を捨て保身に走る卑怯者と蔑まれても構わない。違います。信行様は卑怯者ではありません。誰よりも雪村のことを愛している。優しい。もうあの頃の私ではないのだ。お前の目の前にいるのは家康様の将真田信行、そしてあの頃の雪村もいない。今我らの目の前にいるのは家康様の敵真田雪村。行こう稲。上田城を抜き秀忠様と共に関ヶ原へ参陣せねば。信行様、この手で守ってみせる。いらっしゃいませ。お買い得、毎度ありがとうございます。この大軍に歯向かうなんてバカな奴だ。いや、大らかなこの子を父上の手土産にし、上田城を攻めるならこの雪村を撃ってからにせよ。雪村、砥石じゃ。海軍取られていますよ。砥石を脅す。飛び雪様、やっぱり間違っています。仲睦まじき兄弟が愛争うなんて。これも乱
反省を定める。私は秀吉様を関ヶ原にある連れ去る。夏目行様、任は果たしましたぞ。真田家臣寝返っただと。これは策。皆城に近づいてはいけない。父上、大手門に罠があるに違いない。急ぎ止めねば進軍中の味方が。それなりだ、古代将の戦は。おもれ真田、一度ならず二度までも。関ヶ原へ兵を進めるため、撤退を引く。総理状態変更。敵将、討ち取ったり。
ないわよ。なんて真の強い戦い方をなさるんだ。真田のな、怪我さずに済んでよ。待ち伏せか。ようやくジョーカーを抜けたと思えば。真田のな、怪我さずに済んでよかった。忍びを砦に入れるな。忍は、ミナの弓から逃れられません。ユキ様、遠慮はいらん。真田の魂を見せてみよう。撃ち取ったり。これは見事なお手並み。あとは私に。敵ヶ原へ行かせはしない。勝利条件変更。一気に。あとは待つ。承知いたしました。私が撃つ。いや、下がれ。余計な手出しをするな。
しているか。お見事にござった。決した敵将真田幸村、神妙にせよ。兄上、いかようにも。敵将、討ち取ったり。兄上。雪村、あとは私たちに任せて。モノノフの魂を捨てよ、雪村。